はい、こんにちは、こんばんは、テールです。今回は、ワンパンマン第2期の、2話がね、放送されたので、そちらの方感想言っていこうかなと思います。はい。2話がね、これ良かったですね。うん、吹雪がね、出てきたんですけど、吹雪がね、すごい可愛くてね、特にね、おっぱいの作がすごい気合入ってたなと思いました。はい。というところが良かったです。うん。まあ、そんぐらいですかね、良かったところは。あとは正直、まあ、1話よりかは、断然クオリティ下がってたかなっていう感じでしたね。作画うんぬんとかよりなんか全体的なカットがダサいなと思って、演出とかも含めてなんかかっこ悪く感じたんですよね。まあ、作画に関しては、まあ1話よりかは、悪くなってはいたんですけど、まあ、別にそこまで言うほどのもんでもないかなと。まあ、全体的なアニメと比べたら、まあ全然いい方なので、まあまだ大丈夫な方かなと思いました。ですけど、先ほども言った通り、まあ、全体的にダサさが際立ってましたね。ワンパンマンの、見せ場っていうかいいとこって、最後の埼玉がダサいけどめちゃめちゃ強いみたいな、そこで落として決めるとこなんですけど、それゆえに他のところはめちゃくちゃにかっこよくなければ、そのオチがね、弱くなっちゃうと思うんですけど、2話を見る限り、周りもね、ダサかったんですよね。描かれてたのが、まあ、埼玉と吹雪の、まあ、ちょっとした、まあ、小競り合いみたいのと、あと、ソニックと、ジェノスの戦いですよね。まあ、そのジェノスと、ソニック、そこからソニックと埼玉っていう流れがあるんですけど、そこの戦いの一連の流れがめちゃくちゃダサくて、まず最初にジェノスがすごいかっこ悪かったんですよね。ジェノスがちょっとねパワーアップしたんですよ。最初の第1話の敵のパーツ使ってちょっと強くなって、まあ、その流れでそのソニックを最初圧倒するんですけどね。まあ、そこの流れの決め技とかもなんか技名とかあって、そこもただねパンチ連打してるぐらいであんまかっこよくなくて、まあ、そっからソニックの攻めが始まるんですけど、これまたソニックもねめっちゃかっこ悪いんですよね。なんかねソニックはなんか多く分身して圧倒するみたいな戦法だったんですよね。多重かけ分身みたいな、多く分身して惑わすみたいな技だったんですけど、これまたね、絵面がめちゃめちゃかっこ悪いんですよね。なんか画面も見ていてすごいチカチカして疲れましたし、あまりいいものではなかったですね。まあ、そっから、こっからはね、まあ良かったんですけど、まあ、埼玉が落ちで、めっちゃ本気の反復横跳びで倒すってやつなんですけど、まあ、これは全然良かったですね。やっぱ埼玉って、あれぐらいじゃないと。あれぐらいダサくないと面白くないので、反復横跳びで倒すのと思って。まあ、それぐらいがね、ちょうどいいかなと思いました。まあ、今言った感じで、全体的に、やっぱり、ちょっとね、演出弱くなって、あまりかっこよく、描ききれてない感が非常に強かった第2話でしたね。まあ、それでですね、まあ、2期の1話、2話を見て思ったことですけど、やっぱり一番気になるのは、作画面の、なんか、省エネポイントみたいなところで、まあ、全体的に止めが多くて、やはり下から、上へカメラを持っていくカットっていうのが非常に多いんですよね。やっぱそういうカメラを動かせば、一枚絵でも、絵的にね、動いてるようになんとなく見えるので、やはりそういう部分が非常に多くなっていて、どうしても見ていてそういう省エネ作画が多く映ってるなと感じましたね。はい。別に、そのどこもね、気張らなくていいと思うんですけどね、ワンパンマンって。ワンパンマンやっぱり楽さがね、その面白さにつながっているので、楽なとこはね、楽に描いてもらいたいなっていうところがあるんですよね。まあ、そういうところでね、まあ、決めのポイントだけね、すごい頑張ってもらえばワンパンマンって決まっちゃうと思うので、まあ、そういう部分で、まあ、今後どうなっていくのかも楽しみですね。はい。2話の時点だと、ちょっと1話よりやばいなっていう空気が強まってきたので、ちょっとね、
怖くなってきましたね。はい。ということで、バンバンバン第2期でした。吹雪がめちゃめちゃ可愛かったです。はい。ということで、以上でございます。最後までご視聴ありがとうございました。さよなら。